お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュラルやっていくんですけど、今日はね、マルチ、このデッキでやっていこうかなと思います。で、神技と呼ばれる、まあ、両サイドに振りつつ、なんかランバーのレイジを生かして、まあ、ラムライダーだったり、有能の突進を生かして、まあ、やるね、ちょっと難しいというか大変なデッキなんですけども、だから、まあ、環境ですね、結局は。環境が来てるってわけで、まあ、さっき7、8行ったんですけど、また1戦行って負けたってところですね、今。はい、というわけで、なんか今やっぱスケドラーとスケヒースピロケホーとかがね、多い印象がありますで、まあ大型ゴレットラバーもなんか結構いるんですよね。で、その辺にまあ勝ててるっていう感じですね。はい、なので、まあ、なんかスケドラに対してインドラがめちゃくちゃまあ強い、勝てる。で、あとスケヒースピロケホーが、だとラムライダーがなかなか止まんないよと。言ったところで、まあ、ラムはね、小物に強いというのが、まあ、あるんで、まあ、その部分で、じゃラムプラスインドラのこのデッキはね、今、結構強いのかなと思いますね。さっきね、エレキに当たったんですよね。久しぶりにエレキ当たって、あとはゴボリか。ゴボリプラスエレキのデッキで、ラムが2回ともね、てかリセットが多くて、うっ止まったのか。そうなので、結構ね、なかなか突破できずに、まあ、負けちゃったんですけども、というわけで、大型引けたらちょっとでかいかなと思います。今まで、こう、まあ、こういう時、ゴレとか結構きついんですけども、今までのゴレはミニペとかがいたんですよね。今のゴレはなんかダクプリだったり、まあ、ゴボウリだったり、アイスイズプラスダクネとか、まあ、ダクネプラススケドラだったりで、こう、硬い、ユニットがいなくなったんですよね。そう、ミニペ系がいなくなったのが、もうめちゃくちゃでかくて、それによってちょっとゴレとかにもね、勝ちやすくなってますね。さあ、ダクネ行きましたね。ゴレっぽい、あ、エリゴレだ！うわ、エリゴレは嫌っすわ、マジで。エリゴレは嫌だよ。エリゴレは嫌っすね、本当に。さすがにエリゴレは嫌だ。エリゴレはちょっときつそう、なんなら。なんならきつそう。あ、でも矢の飴使ったんで、あ、これでも終わったっす。終わったっすね。矢の飴使って、あ、インドがいいのか。インドで、しばかれる。あ、でもラムライドもいけるんじゃね？いいよ。からのマジアチャで、いやでもねー、皆さん、知ってますか？エリゴレって。タワー1本ハンデみたいなとこありますね、これ。これなー、これやばいっすね、マジでよくね。こう、もうつけるだけで、僕としては、相手のライドラですね。ライドラを溶かせるかどうかの世界なので、マジでこの、マジアチャでちょっと射抜きたいですね。で、このマジアチャ処理されると終わりますね。マジアチャプラスのライドラで、今日敗北か、これでほぼ処理したいんですけど。うわー、回復してる回復してる、お前。うえー、回復されるとちょっと怖いですね。ですが、竹取ってから、こうやってね、丁寧に処理すれば、OKOK。確実にね。で、これでカウンターを繋げていきたいですね、僕としては。で、ライドラが回ってるよな。でも、ランバーのレイジに多分フルで突っ込めば、絶対きついと思うので、前田1個捨てつつの防衛ですね。まあ、僕としては、あれに5打ってもなんならいいまであるが、いや、これユニット追加でさったらきつい。いけるぞ。走れ走れ。いや、いいよ。インドラ優秀か、お前。そう、矢の飴を使わせたい。矢の飴を使わせたいが、使わない。これラム飛ばしていい。相手矢の飴っていうかリセット系がないので、ウッドとかね。これラムが突進確定で入る。おはー、でかい。いや、でかいですね。てか、マジアチャで相手のダクネかな？全部処理できた。マジアチャ背後でダクネ処理しつつ、まあ、ライドラ、あそこな、処理できたらもっとよかったんですけど、っていう部分ですかね。ライドラで全部ワンパンされるのがちょっと怖いですが、まあ、危ない。エリゴレにも勝てると。いや、でかいですね。エリゴレ正直勝てないと思ってたので、まあ、今回の相手が、トルネのね、エリゴレじゃなくて、ヤナアメレイジのエリゴレだったっていうのは、まあ、あると思うんですけども。まあまあまあと。た感じで、この前ね、そういえば彼女とのなんか動画をね、話しながらやるみたいな感じの動画出したんですけども、そしたらですよ、なんと、すごいことに、チャンネル登録者が減ったんですよね。そう、しかも、なんか数人とかならまだしも、なんかもう、数十人とかもう、100人に近いんじゃないかっていうぐらい、チャンネル登録者が減って、しかもなんか、最近ね、特にチャンネル登録12万人ね、ちょっと前、行ったんですけども、なんかそれから、こうなかなかね、チャンネル登録者数がね、すごい増えずにいたんですよね。そう。のところで、こう落ちて、ちょっとね、こう、なんか辛い経験をちょっとしたんですけども、
こうやっぱなんか数字ってなんか気にしちゃうじゃないですか。なんか結局数字があるものって伸びたら伸びたで絶対嬉しいじゃないですか。まあだから勉強とかでもテストの点とか別にだってこうテストの点が伸びてね嬉しくない人なんてほぼいないと思いますし、だからまあこうやっぱそういうのでチャンネル登録数って僕らにとってはめっちゃやっぱ嬉しいんですね。まあそれがあるからどうこうっていうわけでも、まあ、特に分かんないんですけども、やっぱ伸びると嬉しいんでね。最近ちょっとチャンネル登録全然増えてなかったんで、マジでチャンネル登録ね、またしてない人はまた知ってほしいですね、ぜひ。いつも動画終わりに、そんな感じのことも言ってるんですけど、あとこれバルーンだ。やべ、ラムとインドラ適当にされたら終わるっすね。そう、なので、ぜひね、動画終わりに言ってるけど、僕、YouTube とか見るとき、別に一番最後までね、見ないこともよくあるんで、ちょっと今日はね、早めの段階で、チャンネル登録、高評価、コメントもぜひお願いしますというのをね、軽く言っとこうかなと思います。さあ、というわけで、相手はこれね、バルーンデッキですね。このプレイヤーずっとこのデッキ使ってますね、そう。で、ババファルチェ・インフェ。そう、この方をずっとこの人使ってますね。で、ラム飛ばしたくないですね、正直。飛ばすと、飛ばしたいんですけども、うわ、めっちゃうまい、それ。飛ばしたいんですけども、いや、てかめっちゃいいババじゃん。飛ばすとカウンターのバルーンが怖いので、マジでバルーンとインドラと、あれか。ラムあんま咲かずに行きたいですね。うわ、ディガー削り、いや、おしゃれ、なんか。まあ、ラム取っとけば正直いいみたいなとこあるかな。インド最長。ババルーンとか来ますかね、ワンチャン。危ねえ。怖え。両サイ振りまくって。相手山雨なので、結構だるいと思うんですよね。あ、これタワー当たってね。まあ、いいや。さあ、相手が結構攻めなプレーをしてくる。ふぅ、いや、むずい。むずい。ラームを飛ばしにくい。あれ、マジアチャリ抜きて。でも、ファルチいるっすもんね。あれにファイブを打ってるとすごいんですが、で攻め取るのもあるのでちょっと気をつけつつですかね。これファイブ打っていいんじゃね？来た！これはしかも、うわー、相手やってる。これ柳雨の可能性もあるんで一旦待って、ユニット追加からのヒースピですね。来た！これは来たでしょ。しかも、いや、このマジアチャいらね。ラムでよかった。来た！しかも相手めっちゃ取るだけ。努力幹部って書いてる。時間、なんかすげえ、四字熟語大好きなんですね。さあ、OK。いや、これはでかいですね。いや、マジでかい。さあ、7837。さあ、もう一回ね、ちょっと行って、行きましょう。でも、8000が、まあ、数人かな？ほんと数人ですけど、まあ、すでに出てて、今何曜日だ？今、木曜日で、あと、金、土、日、まあ、月、まあ、3日か4日ぐらいしかもうないんでね。って考えたら、なんかシーズン、今季ロングシーズンだったのに、こう、あんまインフレしてないですね、トロが。てか、全然。なんか、そんな最多トロも更新できない人が、ちょっといそうな感じではありますね。なんか、もっと伸びるんじゃねえと思ってたんですけど、気合入るじゃないですか。ロングシーズン。トロ上げしてーって。なんですけど、全然でしたね、今季は。まあまあまあ、順位をね、更新できればいいかなと、いうのあるんですけど、むずいですね、マジで。もうほんと3年ぐらい前の、7位っていう順位を更新できないんですよね。ほんとに。早く数字乗り換えたいですね。で、相手、リポン、3死ですね。ゴースト、ユーノ、3死ですね。3死だ。いやー、3死ちょっと嫌ですね。普通に嫌ですね。いやー、やだな、なんか。いて。決算しかな。マジアチャいない時の決算し。うん、だと思ったけど。これ足したらやばいかな。いて。あ、めっちゃ攻めてくる。待って、やべ、ゴーストユーノのインドラを出さないといけないですね。
気づいた。ゴースというのにインドラを出さないと陸行きが足りなくなるっていうことに気づきましたね。あ、でも結構いい攻め。なんだろ、なんだろ、なんでお前戻ってきてんだ。ボケボケボケ飛べよ。まあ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 痛えですが、痛えですが、いや痛えですね。小城ババが止まらんすね。さあさあ戻ってくる。あ、これ打っちゃった方がいいっすね。打つけど、いやーちょっとやばいっすね。ちょっと神器のこの不慣れ感がすごい出ちゃいますね、こうなってくると。おお、ここでリポン組んだ。ユウナが、あ、でもタルサイト回復するよ。しかもこれノックバックない。いやでもエリポンしんどいっすねこれ。いやー、さあこっからだな。いやー耐える。いや、ハンターがね。これ入れ。あ、入んね。待って。てか、ファイボなんぼだ。ファイボ？ファイボのダメージ。あ、待って、入ってる。来た。あぶねえ。あぶねえ、グッドゲーム。最後、マジやっちゃ貫いてなかったら。あ、だ、296でしたよね。タワー。タワー296だよね。あれ？ファイボって 296?292 だ。あぶねえ、最後削れてなかったら多分、守れてなかったですね。危ないというわけで、いやでも62、いやめっちゃいいっすね。なんか、環境って感じっすね、マジで。というわけで、マジで、環境かなんで、まあ、なんか固めて、片サイドに勝負行きすぎると、なんかこう、勝てないことが多いんで、こう、両サイドに、ケツから言うの。ケツからランバーみたいな。で、両サイドにユニットを出さして、なんかそれをマジアチャ回収しつつ、みたいな、そんな感じのイメージを持ってね、ぜひ、触れたことないデッキもね、皆さんぜひ触れてみてください。意外とね、あれ？結構使えるじゃんとかいうこともね、あるんで、ぜひお試しくださいというわけで、よければね、チャンネル登録と高評価とコメントの方もね、よろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。